あ、着いた。橋が短い。ちょっとね。スミナに行く？うん。ロゴがあるから。なんか心の空港はなくて。そういうことだと思う。おお、すごい。怖いね、これ。でかっ。本当大きいね。まあ。ダメですよね。昔の UCC とあ、着いた。よし。すごい、すごいね、これ。これだからですよ。よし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 。このぐらいあれば。ああ、すごいね。すごいよね。よくやるよね。これ何作り中？フライカレー。おう。チーナ。手袋する？いや、いいや。炒めます。チーナ。橋が短い。ちょっとね。あれも。スミナに。まあ作ったら最悪グローブで取れば大丈夫だよ。うん。ちょっと焼き鳥真ん中にあるよ。うん。手前が焼けてないから。
この小さいやつもあったんですけど、小さいやつだとなんか例えば冬とか巻き買った時に、はい、なんか巻きで40センチで売ってるらしいんですよ。切らなきゃならない。切らなきゃいけなくて、これが42だからそのまま使えるらしいんですよ。とりあえずこのくらい焼いとく。うん。油と塩と鶏ガラスープの方。もうちょっとだけ。結構ね、大丈夫よ。よし。あ、ちょうど。水はダメか。できる。片方上げてもあっちは倒れないのか。あ、じゃあ片方ずつ。やればいい。ね。